モットチャンネルをご視聴いただいてありがとうございます。モットです。今回は、こちら、半端に残ってしまった板材。これを一枚板にしていきます。こちらが35センチ。こっちが20センチなので、だいたい27センチぐらいの幅の板にしようと思います。長さは重なる部分を鑑みて1メーター20ぐらいの長い板にしようと思います。この2枚についてはダボ接合でいきます。これは 1x4 用のドリルガイドなんですけど、これを使って 15mm の板にダボ穴を開けていきます。
一枚板の状態とどのぐらい強度の差があるかという精密な検査はしていませんが、一枚板としての強さは十分取れているかなと思います。私の中では成功です。これが絶対正解というわけではないんですが、十分な強度が取れたので、もしよろしかったら参考にしてみてください。それではまた。